うわっ、レアード様、敵の攻撃を食い止められません。者を守りたまえ。かの者の傷を癒すたまえ。
闇を照らす聖なる力よ。者の傷を癒したまえ。者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。覚悟。その首もらった。俺に耐えられるか。だー
私はやられた。さすがだな、エルヴィン。レオン様に預かった部下が全滅とは。レアード、私がわかるでしょ。あなたですか。レオン様に歯向かうというのであれば、たとえあなたであろうとも。レアード、なぜ戦わなくてはいけないの。レオンはこんなことを望んでいなかったはずよ。私だってあなたたちと戦いたくはない。だがそうしなければ帝国内は今以上に混乱してしまい、以前のような戦乱状態に逆戻りしてしまう。帝国内の結束を固めるために反光勢力と手を組んだせいなのね。この帝国が混乱し、再び戦乱の世に戻らないようにするため仕方のないことが分かっておられる。だがこうしなくては大陸全土を巻き込んだ戦乱になってしまう。でもレオンのやっていることは皇帝ベルンハルトの焼き直しに。力による統一が脆いのは皇帝が身をもって示したじゃない。それがわからないの。どうしたレアード、お前の任務はこやつらを倒すことではなかったのかな。エグベルト様、申し訳ありません。